名古屋市中区の歩道に突然侵入してきた黒い乗用車。自転車に乗った男性を追いかけるように歩道に侵入し、猛スピードで暴走。男性に衝突を繰り返し、そのまま止まることなく走り去りました。事件直前には男性と車の運転手がコンビニでトラブルになっている様子が防犯カメラに映っていました。非常に興奮した様子で口論しています。警察は防犯カメラの映像から男性をわざと車で跳ねた殺人未遂事件と断定。逃げた車を全力で捜索します。警察が全力で付近を捜索していると、いました、犯人が乗ったミサイルです。防犯カメラの映像から非常に凶暴なミサイルだと判明しているため、警察は特殊な訓練を受けた特殊車両を要請します。この特殊車両は特殊な訓練を受けていて、安全にミサイルを発射することができます。ミサイルが射程距離に入った次の瞬間、黒いミサイルの無力化に成功しました。警察は運転手を丁寧に降ろします。警察が教育を行おうとした次の瞬間、衝撃的な光景が。運転手が逃げました。警察は応援を要請。仲間を助けるために大勢が応援に駆けつけてくれました。大勢からの応援を受け、いつもより自身を追い込む警察。仲間の応援によって総力が向上、全力で追いかけます。すぐに追いつき、念入りな教育を行います。応援のおかげで絶好調のようです。警察はわざと歩道で暴走し、わざと跳ねている非常に悪質な故意による犯行で許すことはできないとコメントしています。警察の発表によると、今回の取り締まりで怪我人はいなかったとのことです。